計に入りました。休憩に入ったよ。ラベルやっぱ剥がそうかな。麦茶、今日は麦茶だよ。麦茶ってすごい、なんか久しぶりに今日はパパムスと AKB 最近聞いたかもだ。あ、そう、パパムスと最近聞いたかも2つ放送です。みんな見てね。連続、あ、連続か。うん、AD 送りのロケ地来てる。すごい。見て、お昼ご飯なんか丼です。すごい、唯一ここの時間がお休みなので今のうちに食べようと思います。みんな今食べてる。ただね、私今日 Apple Watch 充電なくなっちゃって、なんでだろう、充電してたのにな。 Apple Watch の充電なくなってこれ一切つきません。ただのおしゃれになりました。だから時間がわからないんですよ。だからもし皆さん時間経過を教えてくださると嬉しいです。いただきます。アプローチ充電なくなるの早いよね。だよね。なんだろう、なんでだろう。今13時ね。1時30分ぐらいに終わるかなっていう予定です。甘辛い酢豚みたいな味です。みんなお昼ご飯食べましたか？これからかな。ふーってしちゃう。ハリウマポーターさん、アリクマ、ハリウマポーターさん、ありがとう。ペヤングいいね。ペヤング美味しいですよね。飲み物あるよ。麦茶、
麦茶を買いました、久しぶりに自販機で。私ね、お米冷たい方が好きですか温かい方が好きですか。私冷たい方が好きなんですけど、同じ気持ちの人いますか。大事な玉ねぎが落ちた。冷たい方がなんかなんだっけな、糖がの吸収を穏やかにする、なんかよくわからないけど健康的なやつです。は、冷たい方が、健康的には、まあ出来たては美味しいよね多分。あと釜で食べるご飯って本当に美味しい。私お米の違い全然分かんなかったけど、でも土鍋とか釜で炊いたご飯食べたらもうなんかお米が一つ一つ立ってて粒が美味しかった。納豆を食べるとき冷たいご飯ね、やっぱね違いますよね土鍋。トシトシしたんだ。トシトシした。ありくま。トシトシさんありがとう。ありくま。すごいリス状態だけど。トシトシさんありがとう。みんなもハートとかモノヒロさん、マットさん、タコとかドクタータケさんのレインボーとか、ウスさんハートとかアントさんハートとか、みんなありがとう。マキちゃんもありくま、マキちゃんありがとう。カントリーマーム食べ過ぎちゃダメだよ。カントリーマームはねコーヒーと食べると美味しい、甘いからね。コーヒーとか、ティーとか、お弁当は このお店でした。丼のこれサンマの酢豚みたいなものでした。いろいろ種類があって、親子丼とか鶏肉とか、あと
うん、鮭とか、あ、唐揚げみたいな、いぶりがっこの唐揚げとかいろいろあったけど、これスタッフさん推しで、私も魚好きだしこれにしました。美味しい、野菜もいっぱい入ってるから。そう、ティッシュの台でやってるのがバレる。うっさん、グッサンありがとう、アニクマ、グッサンありがとうございます。マイカミ邪魔、うわっ、玉ねぎ触っちゃう、間違えて。グッサンありがとうございます。ちょっとこの子、この子肘ついちゃダメ。でも2位、2位のままでびっくりし、嬉しい、ありがとうございます。本当に本当にみんなありがとう。もうこのみんなはアリクマとか言ってるけどさ、本当にもうありがとうございますっていう気持ち。うん、アリクマじゃなくて、なんね、本当にありがとうございます。みんななんて言ってるの、このありがとうございますの気持ちさあ、簡単に伝わらないよ。本当もっとね、ありがとうございますって気持ちなんですけど、ありがとう。エリちゃんの声がするな、近くにいるかな。今日は、次4時ごろかなに会って、でそれで最後じゃない、また9時半、間に合えば9時半からしたいなと思ってます。何やってない、10時から。また後でツイッターと755で言います。菊五郎さん、アリクマ、菊五郎さんありがとう。ハートもありがとう、嬉しい。ケビン香港さん、ケビン香港さんもクマありがとう。なんだろう、サラヒオう
とでも2日1日で終わっちゃうって、なんかすごい本当に終わっちゃうんだって感じ。でもファンの人もさ、本当に強いね。ひーちゃん強い。でも諦めないで頑張ります。私は配信をねやって、星とかみんなが投げやすいようになるべく時間を考えて配信してるつもりではあるんですけど、そう、なるべく夜多めで平日はやるとか、確かにエルちゃんすごい。メタルさんありがとう。アリクマメタルさんありがとうございます。ありがとう。アリガメタル、アリガメタルさん、アリガメタルさん、休憩タイムなんで、みんなご飯食べてんじゃないのかな、どうなんだろう。終わってもね、ショールームできるときしたいです。さすがに、1時半までする予定です。11時57分開始。じゃあ何時までがいいんだろう。1時27分。が切りがいいんだっけ。そしたら30分ってことになるのかな。そっか、30分までやるとあれなんか大変なんでしたっけ。でも30分まででいいかも。
ちょっとフライングしていいって聞いたことあったから、ちょっと早めに始めちゃったんですけど、終わるのは30分でもいいんですか？あ、そういうこと？キリがいい方が計算しやすい。なるほどね。でも30予定では13時から予定してたから、それで来てくれた人たちが大丈夫かな。時間調整すればいいんだけど、お昼は人、そうだよね。だよね。3分だから。あとタイムスケジュールが分かるようになりました。うんうん。お昼が来やすい人、そうだよね。え、アリクマたくさん？うん。アリクマ、ケビンさん、アリクマ。人生方向おじさん。うん、そうだね。うん、うんうん。なるほど。今日はなんか持ってきてたかな。あ、ノート持ってきた。何か書いてあるかな。あー、私ドラマ出演させていただいて、そのドラマのことを書いてる。こんなこと書いてる見える？見えるかな。自分が出たドラマをまとめてます。うん、うん、そう。でもやっぱ圧倒的に2020年、22年から4本出させていただいてるっていうのが嬉しいですね。こうやってマジ無理からあるけど、エディオグリ書いてますよ割と普通な字。うん、普通。ね、でも嬉しい。こうやってドラマとかもいろいろ経験できるのはすごく嬉しいです、ね、恋に無駄口の時ね、本当にスタッフさんとも仲良くなって、仲良くなったというか、スタッフさん同士もすっごい仲良くて、本当にね、いい現場だったんですよ。本当にね、教祖の娘もさ、ほんもうちょっと出たかった。本当にね、もうちょっと出たかった。あ、ネギちゃんもユイと同じお弁当だ。オンニー、オンニー仕事中？オンニー、お仕事頑張って。お仕事の中ありがとう。アリクマ、アリクマ、オンニーありがとう。オンニーっていう言葉可愛くて、なんかいっぱい言いたくなっちゃう。でもオンニーは名前じゃないよね。なんだっけ、韓国語忘れちゃった名前の。そう、黒沢、黒沢役ね。教祖の娘、教祖の娘、教祖の娘すごいですよね。
DVD とかブルーレイも出るし、内容も面白かったよね。オンニーはお姉さんっていうのはね分かるんだけど、オンニーの本当の名前があるんですよ、お兄ちゃんの。でもいいか、オンニーがいいのか。うん、そうで、恋に無駄口は本当にスタッフさん同士仲良くて、で私もスタッフさんの名前もしっかり、結構割とほとんどの人の名前覚えてたから、そうだから本当にね、最後終わった後とかは一人一人技術さんとか照明部さんとかスタッフの皆さんに手紙書いて渡しました、最後。そう、そのぐらい本当になんか愛が、うん、なんかすごく愛ある現場でした。うん、本当になん照明のさ人とかさ、やっぱ照明の方とかとご一緒するけどさ、そこまでやっぱさ喋ったりしないけど、でも今回はなう24分、30分までやるよ、30分まで。今回はそう、あの仲良くなれてよかったなって思います。急に投げちゃった。30分までやるかな、お昼だから。細かい時間はもうしょうがない。え、いいよね30分で。ん？明日で終わり。ね、皆さんこの時間の方がまだ平気な気がする。明日で終わりなのさ、すごいね。明日はお家からじゃなくって、お家からはもう今日で終わりで、配信できるのが明日はもうレッスン場で最後を迎えます。うん、30分配信でも回数を多くした方がいい？あれ27分が30分なのか。あれ今何分ですか？今何分？ちょっとランキング読もうかな、じゃあ。26分。あー！やばい。じゃあいきます、13位から。パーラビさん、ありがとう！ケビンさん、ありがとう！アントさん、ありがとうございます。人生方向音痴さん、ありがとうございます。マットさん、ありがとう。マキちゃん、ありがとう。ハニーユーマポーターさん、ありがとうございます。オンニ、お仕事中頑張れ、ありがとう。メタルさん、ありがとう。トシトシさん、ありがとう。ドクタータケさん、ありがとう。グッさん、ありがとう。そしてキクゴロさん、ありがとうございます。じゃあみんなが言うように、ちょっととりあえず今日、今はこれで終わりにして、ちょうど27分ぐらいじゃないですか。ということで皆さんありがとうございました。またゲリラ配信すると思います。そしたら来てください。ありがとうね、ありがとうございました。またね。次の配信はゲリラになって違う時間があるので、今からあのツイッターの755に送ります。待っててね。